そうだよね、な心の声を出すとき、漫画の心の声を出すときに。全然違うじゃん。全然違う。苦戦している。40さんかな。うん。心の声を出すときのあれじゃないの？ハトさんがいつものやつ始まりそうなので、さて、私も配信始めよう。YouTube だけ。もうすでにやべえんだよな、ぶっちゃけ。おかしくない？だってさ、トラッカーがさ、1個死ぬだけでこれ。トラッカー1個死ぬだけでこのざまよ。じゃあ僕もおかしい。今日めちゃくちゃぐうたら生活したのになぜか疲れている。なぜだ？それはね、日頃と違うことを行ったせいで体がついていけないんですよ。俺今は働いてるはずではみたいな感じで、時差ボケみたいなもんよ。これが疲れが溜まってるってことですか？突しようと思っていたお部屋と間違えてしまったみたいです。またバグかよ。またバグかよ。ようこそ、外れ部屋へ。なんかごめん。こんなやついたら外れだしな。なんかごめんなさい。ごめんなさい。すごいところ行きましたね。なんかごめんなさい。なんかごめんなさい。すごいところへようこそ。すいません。体では見るわ。謝罪の動き。もしくは、いえいえ、こちらこそ、突然の突申し訳ありません。謝ることないです。この放送で突者側が謝ること基本的にないから。ほら、すべて謝れ。すいません。私が悪いございました。土下座の構え。土下座になってない。体反転してますよ。何座それ？どうやったらこれ？どうなってる？こんなんだ。これがこう、もうちょっとこう。ちょっと待ってね。しばらくお待ちください。多分ね。いや、もうそろそろね、丸さん、多分本来行きたかったところに行きたいと思うんだよね。なるほど。どうぞ。そうですね。なんでこんなやつに付き合わないといけないんだよ。放送を開けばよろしいですか？ほら、この放送は違うじゃん。ほら、この放送はね、鳩男爵の放送だけど、なんか行きたい放送あるならそっち行ってもらっても大丈夫ですよ、私は。大丈夫だよ。行きたかった放送があるなら、無理しなくてもいいよ、別に。ここは、向こうが埋まってたからっていうならあれだけど。こういう、トラッカーのね、芸を見る枠なので。これって芸なの？トラッカーが充電切れるから。充電切れていくとどうなるか。荒ぶるんです。ありがとうございます。どうも。どうも。コメントありがとうございます。めちゃくちゃ礼儀正しいですけど。超礼儀正しい方。素晴らしい。ありがとうございます。わー、トラッカーくん死なないで。さ。このままだとさ、なので僕たちの、あれだよ。なんだろう。よろしくお願いします。地位がやばいよ。もう、おまるさんがこれくらいあって、僕たちもなんか血ヘド吸ってるよ。この辺だよ。マジか。やばいよ。うん。この言葉遣いとかが全て噛み合ってなくて、ピンチ。うん。まずい。お嬢様分になるしかねえ。それはない。なかった。まあ、素の僕を見てくれればいいんじゃないかなというあれ。うわ、動き気持ち悪い。いや。それは何？どういう、正常な形に戻りたいやね。汚らしい体をあえて見せることによって僕たちの地位を引き上げようとしてくれてる？もともとこの枠ってどうやったら自然な体型に戻れるかなっていう。こうね、不具合でできたというか、充電切れそうな、ね、トラックをどうやったらね、元の体勢に戻せるかっていうのが、私が知る限りだとね、それが一番始まりだったはずなんですよね。ほら、来たこれ、ほら。時をかける少女的ななんかこの完璧。お、どうも。何かのご変的な、まあ確かに一期一会的なあれかな。
あるよね。自己紹介する？確かに。はい。自己紹介する？自己紹介。時をかける少女です。違う。一発ネタ。違います。はい、時をかける少女です。イエーイ。ちょっとこの体勢きついんですけど。 2つなとかないしな。はい、あイラストを描いた人あ、加藤です。さんは、2つのありますよね。バグ部という。はい。はい。じ何？ゃあ、バカ野郎。はい、コカさん次。コカさん次。えでもコカさん知ってんじゃねっていう。あ、知ってそう。一度会ってますもんね。時かける人、ココアと言いイラスト描く人ます。ココアさんで。あとは、うん。ママと呼ばれます。なぜかね。そんな感じの人です。いやみんなのお母さんです。ずるくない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 ねえずるずる。この人だけずるい。ずるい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 。ねずるいやろ。ずるい。あの人だけまとも。あの人だけまとも。ずるい。またも本当にずるい。なんであれ今この流れだったコらさ、カさん。絶対なんとかする人だったよね。うん。なんか、自分だけあれでさ生活スイッチを守ろうとしてるよね。あれでさ、俺たちがなんも言えないんだよね。なんか特に言ってる内容は間違ってねえですよね。なんか非難をしづらいというああいう時流れだけに。まともなこと言うんだよね。そうココアさん、たまにさ、ココアさんさ、ぶっ飛んだこと言ってみないね。ぶっ飛んだことなんかぶっ飛んだ自己紹介ないの？ぶっ飛んだ自己紹介。昔の自分のエピソードを言えばいいんでしょ、つまり。昔、はい放送してない、そう。ただの人でしたけど。引っ越してきたその日に万引き犯と間違われて職質を受けました。サタニです。どんな状況ですしょか、っぱなからそれは。でけえ。しょっぱなからぶっ飛んでる。はい、次。どんな状況ですか、はいそれは。次俺？うんはい、ですね、はい、じゃあ、やります。子供が自販機からジュースを引っ張り出して盗んでる様を見かねて、なんかその場で叱って、ジュースを元いた、設置してる場所に返そうと思ったら逆に盗んだと思われてなんか釈明に追われた鳩男爵です。はい、じゃあ次、ココアさん。はい。ぶっ飛んだこと、何かあるのかな。18年ぐらいからね、放送始めて、なぜかね、今、ママと呼ばれています。ココアです。 18年前から18年前じゃないですよ。 18 18年からそれはぶっ飛んでるわ。これやばいですよ、これ。それはぶっ飛ぶ2001年ですよ。世間はまだまだミレニアムって言った時期です、これ。聞き間違いです、それは。やべえ。18年もなかなか、クラブのママじゃん。確かに僕もニコ生の前はスティッカムっていうよくわからん配信者使ったけどさ。18年から叶いませんわ。18年からやってます。18年前ではありません。平成18年。平成18年。平成18年。なるほど。 18年でもないです。13年前だよ。 13年前。違います。いや2018年から放送始めて、なぜかね、そう呼ばれている。作ってはないですけど、スティッカムでやってましたよ。もともと私はステッカムの民でした。ニコ生よりもステッカムが先だったんですよ。そうなんだ。その時からニコ生あったんだけど、でも、その時はニコ生配信してなくてさ、ステカムで配信してた。プレミアじゃなくても配信できるからね。で、むしろステッカムを知ってるってことは、なかなか、ネット的には、古参と言いたくないけど、ほう。
昔の人だから。間違ってはないケーかもしれない。ブチューブとかあったもん。ライツベとか。ライツベはまだあんのかな。まあ自分はこのニコ生が初なんでね、放送は。まだ3年経って私のないんでね。ニコ生が初です。私もまだ1年経って YouTube ないですとかも使。ってねえや、まだ。バネぶっ飛びすぎてるしょっぱなから重すぎる。みんなの自己紹介が重い。これでも、笑い話なんだけど、僕それ。でも、笑い話だけど、言えない自己紹介があるわ。どどうすりゃいいのこれはもう一回ぶっ飛んだ自己紹介流れを作ればいいのいや、ダメなんだって。それは20ある。メートルともあるんか。それはないよ、普通。ないのないよ、普通。これ、ヒタさん、あるわけがない。子供の時にタクシーにはねられてそのままなんか10メートルぐらい吹っ飛ばされてタクシーのうんちゃんに病院連れて行こうかと言われてその場でなぜか断って自分の家に逃げ帰ってその後病院に連れてかれた後男爵ですちなみに無傷無傷はすごい。病院に運ばれたことってさ、あんまりなくてさ、せいぜい幼稚園の時にキックスケーターの取っ手のパイプを覗いて目の周りが切れたくらいしかないんだよね。真っ赤になってんのこの子炎上に真っ赤になってんの。よく一緒に遊んでた女の子がむっちゃ泣き出して、うん怖いわなそら怖いわ泣いてるって言いながら、別に僕泣いてなかったのに、なんでね、泣いてるって言うんだろうと思ったら、だるらーって。やばいいよ、打撲そんなか。不幸島みたいなやつ。怖いじゃん。辛いじゃん。笑える不幸にしようよ。笑えるじゃんだってまだ笑えるで済んでるじゃん。これ、ハルさん、バン覚悟で最悪のコシトラの位置で死んだ。笑えるうん話していい？よしいいぞカバンやでバンっていうから、僕生まれた時に、これね、めっちゃ恥ずかしいんだけど、うんうん腸、胃とか腸のね、腸ね、うん腸がね、うん長すぎちゃってね、生まれながらにしてね、脱腸してたんだよ。それどうなるんだ。でね、うんその、長すぎるから、場所がないじゃん。どこ行くねんってなるでしょ。どこ行くって言ったらね、お袋の中に入ってしまってね、そんなことある。無駄に全身麻酔のむちゃくちゃすごい手術をして、で、それは重いな。 2ヶ月くらい院長先生に、大丈夫ってパンツめくられながら言う生活だったよ。それは、僕、記憶一切壮ないんだけどね。大すぎる。記憶なくてよかったんじゃないかな記憶むしろなくてよかったんじゃねえかなよかったらそれはそれでむしろ壮嫌でしょ。大すぎる。なんか、そのためだけに院長先生が僕を見守りしたらしい。院長レベルが多分特殊な例やったんやろうな。まあね、そんな行き場を失った腸がそこ行っちゃうからね。普通ないぞ。よりもそこだからね。脱腸とかはまだあるかもしんないけどなんかそういう事例は多分ないんだろうなそんなに。もうちょっと違うとこ行ってほしかったよね、多分ね。違うとこ行ったら院長先生がそんなことをすることもなかったんだろうね多分。やべえなココアさん。なんでこんな過去のカミングアウト。はいココアさん次。はい。ココアさんだよ。もうね、こんなすやべえごいエピエピソードソードって私ないんですよね。嘘だそんなわけがねえ。人生20年と30年となんか一緒にやって生きてるけどそんなもんで
何もねえわけがねえ。そんな生きてないかもしれないよ。小学生かもしれない。マジでそいつはごめんなさい。でしょ？年齢わかんないか。うん。そのさ、やっぱりほんとそんなにすごいいや、普通だよ。エピソードが思い当たらな普い。通超長くないし、普通車跳ねられないよ。うん、普通ねえぞ。安心しろ。安心してくれ。普通ないから。そんな、車離れちまったよ。普通とはなんでしょ。ならないですね。むしろそれに特殊なエピソードだから。準ずる、本当に、お、何これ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 。 60万なんだ。お母さん、はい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 。あこれでなんでお母さんなの？わかんないです。おい確かおに、いおい。まあ確かに、言われるとすっとぼけ確かに、でもありました。去年の10月くらいですかね。放送していたらですね、ニコニコのね、広告収入がね、その1回の放送でね、60万いきました。くらいでそれすね。60万円ですか？ 60 万ポイントですか？60万ポイントです。あうん。クリショー的にはどれぐあ。らいになるのこれ。だけどね。いや、どうかな。クリショーはそんないちいち見てないからな。プラスクリショ登録してないので、どっちにみち私の収俺も入してねえが源にはなりませんけど。でというきねえしな。話です。まあだから、60万のママだよ。 60万のまあまあ。ク6ラブのママじゃん。 60万ママってむっちゃ憎くない？マンママが言いにくい。マンがちょっと邪魔やな。でも、マンつけないと60ママってそれなんか本当に60歳みたいに見えるからね。60歳のママ。キカさん、むしろママはいるね。よく覚えてましたそれはね。ダメだな。普通にこんなこと忘れてましたよ、私。だから、どうすればいい呼び方。マンを残した60のママ。ママ。あ60ママ。わかった。ママじゃなくて、お母さんだからさ、うんお60万お母さんが長いから、漢字だけ取ってさ、60万歩ってと。マンボ。マンボみたいになってる。60万歩。 60万歩。 60万歩。なるほど。あだ名がそんな。あれだよ。その、時をかける発端食、食事されるスタートに、60万歩ココアで。なるほど。今度からココアさん、生放送やるとき、そう自己紹介しよう。めっちゃ嫌そうな顔してる。そう嫌そうな顔してる。いやそんな3人のメンツがこの枠にいました。イエーイ。やべえやつらの集合。行かれたメンバーを紹介するぜみたいな。で、俺はも一緒にしうててくれますトラッカー全滅してるし。なんでだよ。一緒に、なんでだよ。近づかないで、近づかないで。トラッカー全滅ですか？なんだお前。お疲れ様ですはい、おありがとうございました。疲れ様じゃあ、行です。きたい放送に。いってらっしゃい。なんか変に引き止めちゃったような気がして申し訳ないけど。ありがとうございました。じゃあ、お疲れ様です。いえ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 。トッツありがとうございました。またどっかでね、お会いしましょう。お疲れ様です。もしかしたら違うアバターかもしれないけど、その時は自分。バイバーイ。イエーイ。しかし俺、いつの間にトラッカー死んだんだ、全部。全部。反省会しよう。見てくれ、この反省会。反省会。はい。反反省会。とりあえず座ろう。はい。座れてねえけど。座る。はい。
おもてなしだったんだって。おもてなしだったのかな。うん。VR 機器使ってない VR ぜ。意味わからない。なるほど。いや、なんか別の突方法をしてるのかもしれん。あれじゃない、ダイレクトビューじゃない。ああ、そういう系。確かにわかんないけど。あるかも。まず、非常口のマーク。僕たちココアさんに謝られてね。何60万本って。うん。すいませんでした。すいませんでした。いえいえ、そんな、すいませんでした。全然大丈夫ですよ。すいませんでした。すいませんでした。この通り。この通りだ。そのさ、あとさなんかクモが殺虫剤で死んだみたいなのやめてくれる？言って言われよ。言って言われよ。待って、俺渾身の土下座決めたよ、リアルで。いや、明らかに死骸でしょ。やっぱ、そんな気持ち悪かった、今。気持ち悪いっていうか、もう、無残。そうあとさん、さっきの格好してみます？あ、もう一回やる？はい。はい。いや、なんかもう、あのディスプレイに映ってるやつがね、もう本当に、なんかもう、目も当てられないよね。言って言われよな。どんな姿なんだよ、おい。俺、あの時見えてねえからよ。ちょっと俺の体邪魔、見えない。ちょっと待って、ちょっと待って、この位置見えねえんだよ。俺の顔隠れてて見えねえんだ。どこにあるこれ。体がはい、これ今、つかめる状態です。これ。あ、これ。そこが位置なんですね。キモいな。キモいじゃなくて、死骸でしょ。まあ、言わんとしたことはわかる。うん。逆にそれ以外の表現方法ある？以外の方法。ブリッジに失敗した図。言うと思ったけど、いまいちしょぼいじゃん。どうしような。雲の死骸以外でもうちょっとなんかオブラートに包んだ言い方を考えようとしたらもうブリッジに失敗した図しか思いつかわんかった。いや、だって、一応オブラートに包もうと思えば、せいぜい糸くずでしょ。一理ある。糸くずじゃないじゃん、あれ絶対。もうちょっとなんかあれかな。立体感出せばよかった。立体っていうか、もうすでに今のこの格好自体が女子から見ればティッシュに来るんですらですよ。触りたくないって言われてたよ。どうよ、これ。あとさんの今の目線って、この辺にあるんですか？この辺にある。どこだ？それはあれだよ。なんか、爆風で溶けたマネキン。いや、爆風で溶けたマネキンだよ。あとさんの視線は今どこにあるんだろう？すごい不思議。来たこれ。歩譲って今モニター見てる。100歩譲って、モニターから見たら、じゃあここ来たら、私がゲー見える。トボールの壊れたゴールだよ。ひで言われよ。ちなみにココアさんは見えてる。あ、やっぱりこの辺にあるのかな、もしかして。視線。ちなみにこの体勢めっちゃそれ。いいよこの位置だと次の自己紹介は頭がね、まあ反対ありますからね。壊れたゴールだよ。どうやってこれ正面向けばいいん？とりあえず頭もいだらいいんじゃないかな。いや、俺そんな頭パージできる人間じゃねえから。いや、だって、アンパンマンもできるんだから君もできるでしょ。
いや、よく考えてみて。よく考えてみて。アンパンマンの世界で頭パージするのあいつだけやからな。あいつだけが異常やねん。よく考えてみて。食パンマン頭パージしたことないやろ。もっと言うなればね、あいつだけやで頭のパン与えてるの。いや、それは世界替えが線でないからだよ。はあいつだけがおかしい。替えがあればいいんだよ、替えがあれば。プラス、今ね、あるいや、でも、ハトさんのうん。だって首の位置って、首回せんじゃん。首回せるんだから、パラジもできるでしょ。うん。人をネジみたいに言うんじゃない。首の位置ネジか、俺は。いや、でも、あながち、今のハトさんの首って、もう真逆なんですよね、首の位置から。そっか。あ、待った。それさ、今、俺は、やべえ音を聞いた。何俺は今、コントローラーの電源が死ぬ音が聞こえた。ということは、取り別に残しかな、それもやばここにくないじゃん。。バカ野郎。俺さもうこの一本しか動かないんだよ。まずいですよ。取り残しってか、むしろ、うん何それ。例えば、ここが無人島でさ、うん。救助ヘリが来たとしても、一緒に助けてくれると思ったの？いや、助けてくれに決まってやがる。いや、無理でしょ。置いてくでしょ。いや、持ってく。持ってく？絶対に持っていかれる自信が俺にはある。だって、どういう意味で？それは天然死体を記念そのまま遺みたいな感じで棄していくわけがね、救助隊が。遺体は収監される。基本的に。いや遺族のもとに届けられる。遺体じゃないって、死骸だからもう、レベル昆虫だから。そんな冷たいこと言うなよ。冷たいことうわー、言うなよ。近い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 。雑草の匂いがする。言って雑草魂見せてやんぜ、俺。ほら。うわ雑草魂っていう言葉の使い方間違えてるけどな。もうちょっとなんかあれやろ、使い方っていう。じゃあ、超ぐるぐるするわ。自分のこと何だと思ってる今。自分のことうん。自分のことだってココアさんだったら、清楚で可憐で可愛いココアさんでしょ？あれ、そんな風になるんです、私。形容詞つけたらいいじゃん。人体錬成に失敗した鳩男爵。それ、とりあえず灰になるよね。あれ、なんかエドワード君が呼び出したあれ。あー。いましたね、そういえばね。エドワード君呼び出した最初のあれ。灰になるだけじゃん。燃やされるの。灰になる。先生、ダークマター、実際解除した。ん何これ。わかんない。そのコメント、あれか。ダークマター明細なんてあんの？何の話だ？なんかのゲームの話か。俺やってねえゲームじゃねえか。むしろ、ハルさんってゲームやってるの？やってるよやってるよ。なんなら俺土曜日の配信全部ゲーム配信だよ。何してんの？ FEZ っていうゲームやってる。あー、クソゲー。そう、クソゲー。懐かしのクソゲー。僕、3色自体やってましたよ。マジで俺も3色時代からやってんだけど。てか俺なんならA サバしかなかった時代にやってんだけど。あ、来た来た。はーい。あれ、どこ行った？ここ。あいやー、懐かしのクソゲーを未だにやっております。あ、消えたー最悪。いや、あれでしょ？サイドボタン。サイド昔ボタン、グラビティやったらみんな回線をして逆にそういう意味で殺すゲームでしょ？そう、三八事件が。俗に言う三八事件というカオスな。しかもあの時面白かったのが、パニすると相手が落ちるっていう。パニられると、パニられた側が落ちるっていう。またなんか、はぁ、ふーとか言ってなんか横ステップしてんの？